ヒロミ、離婚を考えた。その理由に一同驚愕か。事故後の松本伊代の目が死んでいることが話題に。こんにちは、スコープ芸能です。腰痛圧迫骨折で療養していたタレントの松本伊代さんが4月7日に自身のインスタグラムを更新し、関西テレビの情報番組よいどんの火曜日 MC としてスタジオ生出演で仕事復帰したことを報告したことが話題になりました。松本伊代さんは2022年11月24日に行われた TBS 系狼少年の収録で腰椎を圧迫骨折し、治癒に3ヶ月程度の過量を要すると発表されていました。なんとか仕事復帰をすることができ、関係者やファンも安堵や喜びの表情を見せていましたが、久しぶりにメディアに出た松本伊代さんを見て後遺症が心配されているようです。また自宅療養では夫のひろみさんがずっと介抱していたというほど仲がよく支え合っている夫婦と思われていますが、なんと離婚危機の噂が立っています。そこで今回は松本伊代さんの後遺症やひろみさんと離婚危機といわれる真相についてまとめてみました。また松本伊代さんには発達障害という疑惑がありました。この疑惑についても最後触れようと思います。松本伊代さんのインスタグラムでは、この日は久しぶりの関西テレビよいどん、無事生放送楽しく過ごすことができました。見てくださった皆様ありがとうございました。そして番組にも温かいコメントをたくさんお送りくださりありがとうございました。嬉しかったですと記されており、送られたメッセージ付きのプリザーブドフラワーを持った写真がアップされていました。松本伊代さんは入院中は火曜日メンバーの皆さんからのメッセージ動画をプロデューサーさんが送ってくださいました。落ち込んでる時だったからめちゃくちゃ嬉しくて泣けて、何度も見返しながら気持ちを上げてましたと療養中の気遣いに感謝し、そして楽屋にもメッセージ付きプリザーブドフラワーが温かく迎えてくださり感謝でした。これからゆっくりマイペースで、いやマイペースよりちょっと早めでやっていきますと綴りました。そんな松本伊代さんですが、親友の元人気アイドルの早見優さんが松本伊代さんとのツーショットを公開したところ、病み上がりの松本さんを心配する声が殺到しました。その写真は松本さんの目が死んでいるように見えるとの指摘もありました。どことなくうつろな感じで、とても体調が万全とは思えない危うさが感じられた人が多かったようです。また松本さんが自身のインスタに投稿した高坂みゆきさんとのツーショットでもうつろな表情を見せていました。事故から約5ヶ月が経ちますが、未だに夫ひろみさんの YouTube チャンネルにも登場しておらず、心配する声が再び増えてきているのが現状です。4月4日にカンテレの情報番組よいどんで復帰した松本さんでしたが、その時も体調は決して良さそうには見えなかった人が多かったようです。寝たきり生活が長く続いたため、本人は早く活動を本格化させたいと思っているようですが、腰椎圧迫骨折は約2割の人に、椎体の変形や骨融合不全、椎体が潰れて脊髄圧迫することによる神経麻痺といったような後遺症が残るとも言われています。今焦ると後々の活動に響く恐れもあるかもしれません。マイペースよりちょっと早めでやっていきますと綴っていた松本伊代さんですが、気長に無理せず頑張ってほしいですね。そんな松本伊代さんですが、離婚危機という噂があります。一体何があったのでしょうか。この噂のきっかけとなったのは、ひろみさんが1月17日フジテレビの昼の新バラエティ番組ポカポカにゲスト出演した際の発言が原因のようです。ひろみさんはこの番組で松本伊代さんとの夫婦生活でちょっと離婚を考えたという出来事について語ったのです。夫婦喧嘩のエピソードを紹介するコーナーで、夫婦喧嘩をするかと聞かれたひろみさんは、僕のところはあんまりないですね。相手が相手なのであんまり喧嘩がないんですよね、と松本さんとの夫婦仲について語りました。ですが、うちの奥さん
料理あんまり得意じゃないんだけど、これ何回も言ってる話なんだけど、ステーキを焼いた時に塩を振るじゃない。で、塩を振ってステーキを焼くでしょ。僕が焼いて食べたら甘かったのね、との出来事があったとしました。そしたら、これどう考えても砂糖を振ってるの、とひろみさん、松本さんに、これ砂糖を振ったでしょ、と問うと、いやいや塩振ったよ、との回答があったと言います。ひろみさんは再度、いやいやこれ食べてみ、これ甘いから、と言い、息子たちも甘、これ食えない、と言っていたとしました。すると松本さんは、え、そうかな、おいしいけど、ととぼけたと言い、ひろみさんは全く折れない。その時にちょっと離婚を考えたもんね。初めてこれ無理かなと思って、やっぱ塩と砂糖を間違えるって結構ね、と冗談めかしながらも解雇していました。すごく天然な松本伊代さんらしいエピソードですね。これは松本伊代さんの可愛らしいエピソードを話しただけで、離婚は冗談というように捉えられそうですが、松本伊代さんのこのようなエピソードは他にもたくさんありました。5つ簡単にご紹介します。1つは目玉焼きの成功率。料理が苦手なことで有名な松本伊代さん、目玉焼きはガタメが好みだとういひろみさんですが、ひろみさん曰く5割の確率で成功できれば良い方とのことでした。誰しも得意不得意はありますので、これは天然というか苦手なものはしょうがないという感じですね。2つ目はもも肉事件。松本さんは買ってきた肉が胸肉なのかもも肉なのかわからなくなり、自分の胸と桃を触って、やっぱりもも肉だったわ、と話したそうです。それでわかるの、という感じですね。非常に天然です。3つ目は落書き。松本伊代さんの子供が壁に落書きをしてしまったのを叱るために、自分で落書きしちゃダメと壁に書いたそうです。本末転倒ですね。4つ目はゴーストライター疑惑。松本伊代さんが書いた本を出版する時のインタビューでの一言が、まだ読んでないんですけど面白いので読んでください、だったのです。自分で書いたのに読んでないというのはおかしいですよね。口を滑らせてしまったようです。5つ目はペットボトル。何日も置かれていたペットボトルをいつ片付けるのか聞いたところ、今日と明日は忙しいから明後日片付けると謎の答えをされたそうです、などなど天然発言はまだまだあるようです。一つ一つは天然で可愛いと思ってしまいますが、毎日いくつもの天然発言や行動をされたら離婚したくなるのもわからなくないかもしれないですね。松本伊代さんの段違いの天然エピソードが多すぎて、松本伊代さんが天然なのは発達障害だからなのではとも最近言われるようになってきました。調べてみましたが、松本伊代さんが発達障害であるという公表はありませんでした。大人の発達障害といわれる ADHD は注意欠陥多動性障害、注意欠如多動症を指します。例えば家事や仕事がずさんで最後までやり遂げられなかったり、物忘れが激しかったり、整理整頓ができない、時間やお金の管理が下手などという症状がありますが、これらが松本伊代さんの天然エピソードに合致するという理由から発達障害なのではという噂に発展してしまったのです。こういった症状は一般の人でもよくあることで、当てはまる症状があるからといってその人が発達障害であるとは言い切れません。いかがだったでしょうか。仕事復帰をした松本伊代さんですが、体調はあまり良さそうには見えず後遺症が心配されていました。今は何ともなくても、後から体にガタが来るかもしれませんし、休養をしっかり取りながら頑張ってほしいですね。また離婚危機と言われる原因は松本さんの段違いな天然エピソードでした。あまりにも段違いすぎて ADHD も疑われていましたが、実際のところは分かりません。どうであれ明るく周りを和ませる松本伊代さんは素敵なことに変わりありませんので、これからの活躍や体の完全復活を応援しましょう。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録と高評価、コメントをお願いします。
それでは